助けてください。密室に閉じ込められました。この前、飼い主を旅行に連れてきたんですけど、観覧車とやらを発見しました。飼い主の話に聞き耳を立ててたら、なんか僕も一緒に乗れるみたいなんですよね。嫌な予感がします。乗る気は1ミリもなかったんですけど、なんか無理やり連行されました。見てください、このオーシャンビュー。とでも言うと思いました。とても怖いですね。記念撮影だとかなんとか言ってパパが抱っこしてきたんですけど、1両でも早く降ろしてもらっていいですか？ぶちのめせそう。1周15分くらいあるので、後半はちょっと慣れてきました。なかなかいい景色ですね。観覧車に仕方なく付き合ってあげたので、その後の店でピザを買わせました。ピザがうまかったので、今回だけはしぶしぶ許してやります。